く飾りつけたいね。ゆずが飾りつけるからね。ちょっと溶かしてから。こっち。じゃあ入れていきここ以外全部入れちゃっていいの？でもチョコを型に流すの。そう。オッケー。はい。いた。30分経ちましょう。30分経ったらトマトはさ、全員で食べよう。冷やします。冷やします。30分。では、僕の家を作ってくれるのは誰かな？あ、私のママです。あら、そうなの？うん。はい、じゃあチョコ持ってくるよ。タタラタタタタタ、ここ早いでしょ？わあ、これで家買って。にゃー。本当に型にくるからチェック。大丈夫ですね。これ食べていいですか？これだけは。なんでマッサージするの？ダメだよ。うん。どこの家？ここの家固まっとるね。固まるの。じゃあ組み立てましょう。見ててよ、まず出さなくちゃ。これが全部入ってたんだ。ウエハースとかが。ウエハースタチョコ。また冷やすやん。あ？まずウエハースでチョコをくっつける。屋根作るの忘れてた。やばいやばい。甘い。屋根これでいいよ。ねうんうんうん。屋根いいこと思いついたよ。それまあ冷やしてく屋根さ、これがいいんじゃない？屋根作るんだってまず。じゃあさっきのはカットで。ああ、本当だ。工程飛びしとるやん。1、2、5まで。今度は僕の屋根を作りましょう。ウエハース使って屋根作る。や、ゆずが喋らない。ゆず。持ってきといた方がいい。また YouTube 開始しました。どうぞご覧ください。はい。じゃあ屋根の飾り。はい、どうもお待ちください。どこの家を作ってる人は誰なんでしょうか？はい、じゃあゆずも好きなように飾り付けしていいよ。こっちもやりたい。そっちじゃない。こっち？食べるんじゃありませんよ。うん、残ってると思う。まず、はい、こっちね。ゆうそれ自分でできる。口の方につけていい？待って、1個チョコあるよ。まだいいけど。じゃじゃん、できた。いいよ。あれでも上手じゃん。次壁。それと、どうぞお願いします。おお。ねえ、A、B とかどうするの？バカな始まり始まり。C。なんでこれ全部待たなくちゃいけないの？壁作ってて。時間と勝負です。時間と勝負。ちゃんとくっつくもんなの？
前 YouTube で失敗してるところは見たけど。くっついた。くっついた。お、見て。めっちゃ上手にできてるじゃん。豚さん。これいくらなの？1000円ぐらい。安いね。これで1000円。ね。こんなセットついてるのに。これいいね。お、上手じゃん。またクリスマス作りたい。クリスマスこれ？ケーキこれ。いいえ。作ったらこれ食べなくちゃなんだよ。どうやって食べるのか。ここのお皿に水食って。おいおい。マヨチュッチュみたいな。やりたいそれ。接着剤みたい。リコ直してるの。何？下にくっついてる。なんか敷かなくちゃだったんだ。それね。直したよ。そう。どうしよう。直したの。壊していいからこれで直す。して。チンしてくる。こっちは。あ、こっち取れた。でも割れちゃってるじゃん、俺の話。大事じゃないよ。貸して。これどいて。これどうするしょうがない。の？粉砕しちゃったんだけど。なんでそんなのまで続けたの？だって取れないじゃん。でもくっつければいいよ。ああ、話していい。いいよ。いいよ、いいよ。いいよ。いいよ。感謝です。ゆずのやつは。台風で壊れた家。なんかこう、ね、屋根の上にからなんかかければ。まだ。ほら、台風で壊れた家。ダメ。それはダメ。もうちょいいける、もうちょいいける。それもいけるよ。修復してる。食べて。はい、オッケオッケーじゃない。ー。オッケーじゃない。じゃじゃーん、見て、ゆいの作りやん。仕上げに1から。手洗ってくる。心の準備をしないと。まあどうしよう。すごい破壊した。ごめん、かぶりつけて。ああ、もうダメだ。ダメあれ屋根ねえじゃん。でも屋根なしでよくない？あらら。ねえ、チョコが足りねえんだから食うなよ。ごめんって言ったでしょ。ごめんって。ママ。ごめん。ママやる。
そうそう、あ、上手上手。お、ぽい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 。雪でなんとか助かった。ね、スプーンちょうだい。もういいんじゃない。いいんじゃない。乗せすぎ乗乗せすぎだよ。これを完成。そしてうまっ。台風の通り過ぎた後。地獄の家です。ごちそうさまでした。うまい？うまい。うまい。うまい。食いすぎじゃない？うまい。うまい。